1953年、鶴田浩二は大阪劇場の舞台を降りた後、共演者たちとの夕食中に予期せぬ暴力に見舞われた。彼らはウイスキー瓶やレンガで殴りかかり、鶴田は頭と手に深刻な傷を負い、11針を縫うことになった。この背後には、1950年の秋に起きた芸能プロモーター剣屋の愚痴組三代目組長田岡氏による美空ひばりとのジョイント公演の提案が断られた事件があった。田岡氏は鶴田のマネージャーに対し、山口組を軽く見ないよう警告していた。しかし鶴田は後日田岡氏との面会を持ち、その際の直接的で筋の通った態度が田岡氏の尊敬を勝ち取る。これが転機となり、鶴田は田岡氏の庇護下で芸能活動を安全に続けられるようになった。この事件は鶴田浩二がヤクザとの直接対決を経て昭和芸能界の裏側で生き抜いた勇気と知恵を示すエピソードである。